高田遺跡は都城市の南部早鈴町にあります。平成14年の発掘調査で大きな溝に囲まれた弥生時代の村が発見されました。17棟の縦穴住居跡のほか、たくさんの土器や石器などが出土しました。このような溝に囲まれた村は環濠集落と呼ばれ、この時代の拠点的な集落と考えられています。都城の弥生時代を物語る高田遺跡、出土した土器などは都城歴史資料館企画展絵本都城の歴史の世界でも展示しています。